ワトロバジーナ百式出る。責任なら勝って果たします。私たちは負けません。ここがソレシタルビーイング号。ガンダムマイスターの戦いを見届けよう。エアリアル、今度は私たちの番だよ。作戦開始だ。生きて帰るぞ。ギャラルホルンの真理はここだ。みんな、バエルの元へ集え。マクギリス住所、ガンダムマイスターだったの？確実に違う。そしてガンダムバエルと共に敵前から退いた今、もう準将でもない。そうか、クーデターを起こした反逆者。小隊長さん、合流を急いで。あのガンダムフレーム、間違いないガンダムバエルだ。マクギリス元準将、こちら鉄火団です。アリアンロッド艦隊までの道中支援します。ここまでよく私についてきてくれた。栄誉栄達は思いのままだぞ。でもここにギャラルホルンはいないんです。まずは私たちと協力体制を。鉄火団がいるのであれば無様には戦えないな。アグニカ・カイエルの意志は常に我々と共にある。伝説のガンダムフレーム、ガンダムマイスターの戦い見届けます。だからマイスターじゃないって。だが特別なガンダムであることに間違いはない。おそらくブレイク現象の鍵も握っている。死んでもらう。それは私を選んだ。外しません。排除する。一年戦争のリックトム。統一性のないブレイク現象だね。それだけ何が起こるかわからん。小隊長君、気を抜かないことだ。逃がしはせず。そこで解除する。止めた。くそのガラッツォでバラバラにしてあげる。イノベイター、ここで戦士の相手ということは、アレルヤハプティズム、目標を迎撃する。ソレスタルビーイングのアリオスガンダム。早いな。さすがはガンダムフレーム、よく動く。あれはガンダムフレームじゃないです。悪いけど私本当バカみたい。私たちにかなうはずないのにさ。機体の、いや僕の動きが読まれているのか。まずいな。ソレスタルビーイングはベーダを掌握できていない。彼がいないのではな。リボンズの気になる子、焼けちゃうわね。そうか、刹那 F セイエ君もいない。精神にならない理由はこれね。そんな彼のことは任せて。敵にベ私たちこそ人類を滑る超越者なんだから。あんたたちはおとなしく私たちの言うことを聞いていればいいのよ。一度手にした力は手放しがたいものなのさ。人間は私たちの思い通りに動いてればいいのよ。分かり合うためにはみんなが同じ高さにいなくちゃダメなんだ。それなのに直撃させる。分かり合うなんて力を貸して。ソレスタルビーイングなんて消えちゃえばいいのさ。僕らは戦うことしかできない。でも平和のためにその力が使えるなら。敵の損傷率も高いよ。気持ちを強く持って。本物の強さだけが世の断りを正しい方向へと導く力を研ぎ澄ませ。見せ、今度こそ決着をつける。僕たちの手で。やだ、助けてリボンズ。
これで静止通りに撃破。アリオスガンダム、トレミーに帰還を。刹那 F 精鋭の件は我々に任せてもらいたい。アリオス、祈祷します。最後もう一人パイロットがいたような。ああ、見事。正面高台に敵の待ち伏せ。ジャンプ&ブーストで飛び移ろう。一度下に降りるのも手だが、どちらにせよ戦局の糧になってもらおう。了解です。って相手は見慣れたジオン軍？急に宇宙世紀のブレイク現象が割り込んできてる。近くに反応があるかも。ガンダムマイスターたちのこともあるのに、まだ何か起こるっていうの？我々はもっと対局を見る必要がある。ガンダムフレームがいる時点でもういろいろと起こっているのだが。テリア！テリア！この魂はこの私を選んだ。もう逃げられない。かわせるか！この舞台を飾る花火、リボンズにも気に入ってもらえたかな。イノベーターのリバイブリバイバル。ということは、お前たちを放っておくわけねえだろう。放線型のケルディムガンダム、ガンダムマイスターロックオンストラトスか。でもこのタイミング、ケルディムはアルケーガンダムとの戦いでボロボロだよ。アリーアルサーシャス？逃げたら一つ。そんな状態でイノベーターと戦える？そうさ、もうすぐ世界が変わる。君たちはもう十分に役目を果たしたんだ。貴様みたいな奴が予想以上か。君たちにできて。まったく、アニューはこんな男のどこを好いたんだ。女なんかに作るから情に流されたりする。貴様。あ、イノベーターと分かり合おうとしたガンダムマイスターって。そう、だけどそれは果たせなかった。イノベーター、許してはおかねえ。俺はロックオンストラトスとしてこの世界と向き合う。たとえ世界から疎まれようと、その罰が下されるまで戦い続ける。受けて。自分の行為を悪と思うな。正す力であれば進み続けるがいい。ああ、バカだ。これがソレスタルビーイングだ、アニュー。ケルディムガンダム、一度トレミーに帰還を。よろしく頼むよ、可愛い戦友殿。了解です。あとはティエリア君とセツナ君ね。しかし、やはりガンダムバエルはブレイクアウトされんか。DO がブレイクイン。あれ、逃がさないで追いかけるの。追えばよかったと後悔するくらいなら。過去に何かあったのかね、レディー・ユノ。いけ！やりましたね。バカだ！くらえ！邪魔だ！グレイズに負けるわけにはいかんな。ここに来てポストディザスター時代のモビルスーツだ。じゃあこの先にいるのは。でやっ、ユニーツ絶対の力。うわっ、深しすぎか。
振り回しすぎか。ガエリオ・ボードウィンはここに宣言する。逆賊マクギリス・ファリドを撃つぞ。ほう、見ろ、お前が殺した。絶対にさせる。お前を殺す男だ。ガンダム・キマリス・ビラーデ、ガエリオ・ボードウィン、特務三佐さん。お前ではギャラルホルンを正しい方向に導くためにはお前とアインが必要だった。マクギリス、お前はギャラルホルンを陥れる手段としてアインを。わかるだろう、ガエリオ、この戦いはアインのためでもあり俺たちのためでもある。黙れ。マクギリスさん、このクーデターの先にあなたは何を見ているんですか。この状況下でこそ私が、俺が本当に望んでいた世界を手に入れられるかもしれない。見せてやろう、純粋な力のみが成立させる真実の世界を。彼はたマクギルスさん、本当に一人で敵の総司令官を。ギャラルホルンを追われた俺が一人で葬る、その行為が世界を変える。生まれや所属など関係なく、己が力を研ぎ澄ますことでこの退屈な世界に嵐を起こすことができる。己が持つ牙の使い方を知らず、ただうずくまるだけの獣が一斉に野に放たれる。そうなれば俺の勝ちだ。バイルを操る者こそが唯一絶対の力を持ち、その頂点に立つはずだ。アイン、俺の全てを使ってマクギリスの全てを奪ってくれ。そうだガエリオ、もっとお前の力を見せろ。お前が力を見せることで俺の正しさはさらに証明される。違う、これはお前の信じる力とは違うものだ。アイン、頼む、届けさせてくれ。一人ではない、この戦い。タック、これがお前の信じる力か、マクギリス。こんなものが、あと少しで俺が目指した世界の扉がもうすぐ開かれるのだ。ガンダムフレーム、両機ともブレイクアウト。そして刹那君たち、ガンダムマイスターの決着はトゥルーミッションになりそうね。今回は結果的にポストディザスターの歴史修正の足がかりになった。鉄火弾も？そう、マクギリス・ファリド事件のね。作戦は終了だ、よくやってくれた。ブレイク修正の成功確認。これでポストディザスターの歴史が正しい流れに戻るはず。鉄火弾、決して散らない鉄の花。これでガンダムバイルがピンチの鉄火弾を助けに来てくれるってわけね。レディーユノ、残念だがそうはならない。え？ちゃんとブレイクアウトさせたじゃない。生死において逆賊マクギリス・ファリドはアリアン・ロッド艦隊に短期で挑み、今度こそガエリオ・ボードウィンに撃たれる。さっきの戦いは本来はトゥルーミッションで行われるべきものだったんだよ。あのあとガンダム・キマリス・ビダールが勝つ。じゃあ鉄火弾への攻撃は中止になるんじゃない？革命の主導者が戦死したのなら。アリアン・ロッド艦隊の攻撃は止まらない。目的は革命軍の殲滅。それがギャラルホルン復権のために必要なプロセスだからだ。そんなのただの生贄じゃない。戦いはそこまで行き着いてしまった。我々はトゥルーミッションにてその結末を見守ることしかできないのだよ、レディ・ユノ。
you